はい、ありがとうございます。次はごまドラさんという方です。善の心について質問します。先生の本、ブッダが教える心の仕組みに、頓人知は命あるものの本能と書いてあります。その通りだと思います。では、善の心は私たちの本能にはないのでしょうか？人間として生まれてから努力して獲得するものでしょうか？で、2つありますよ。頓人知だけで物事うまくいかないんです。頓人知は本能です。本能でやってみたら自己破壊、他者破壊になるんです。そこで生命はいくつか考えて抑えるんで、犬はおっぽ振ってくれるでしょ。だから犬は一生懸命愛情をあげちゃうんですね。だから仏教的に言えばこれはもう慈しみでしょ。犬は俺の知らんだけどね。犬はもう人間のこと飼ってる人からであれならば餌くれて面倒見てくれる人ならもう本当にもう精神いっぱいでその人のことは心配したり愛したりする。守ってあげたりもする。自分の命は二の次にしてでも頑張っちゃうでしょ。だからそれは頓人知だけでうまくいかないんだから生き続けるためにその上に乗せちゃうんですね、善行為を。だから犬がおっぽ振って、餌あげなかったらやめちゃうでしょ犬も。8ゲート追い出しちゃうとね、2、3回頑張ってみて諦めちゃいますね。もしかしてそれから吠えるかもしれませんしね。だから世間では本能通して頓人知なんですけど、頓人知ではうまくいかないんですね。だからその都度その都度良いこともする。だから禅はそんな感じで相対的に世の中にはあるんですけど、それだけあえて取り上げて育てることは誰もしません。世が済んだらもう終わっちゃうんですね。ですからそれは理解してください。で仏教が説善行為っていうのは、日常生活で我々やってる同じ善行為を応援してるわけじゃないって。そういうためにはお釈迦様いらんだからね。誰だっておじいちゃんおばあさんたち言ってるでしょうに。私たちのね、悪いことするなよとかね。人に愛想しなさいよとかね。喧嘩するなよとか、ね。何か人がやってくれたらちゃんと感謝しなさいよとか。だからそれぐらい言ってくれてるんだから。ブッダじゃないでしょ、おじいさんは。ですからこの世間にも善行為はあります。それは心理学的には頓人知のみで破壊するんです。欲だけではもう例えば自分の子供が欲だけ出ると母親にも嫌になっちゃうんです。しかしたまに子供は母親の機嫌取ってあげて、ちょっとお手伝いしてあげて、正直でもかけてあげちゃうと、お母さんがすごい喜ぶんです。だからわがままを抑えたところで、いい関係が現れるんですね。そういうことで、例えば子供はお母さんのことをすごい心配しているのは自分のためなんですけど、だからもうそれは自分の存在欲で欲っていうことは分かるんだけど、あまり気にしないね。うちの子はすごくいい子やとね、私は熱を出していた時はそばにいてくれたよとね、あれなんて言いますか、タオルをね
味噌にふけてちゃんとやってくれまったねとかね、母親がすごくありがたがるんですよ。ほんのわずかな善行為ですけどね。だからこの命は成り立たないね、貪嗔痴だけで。だから人間の場合は苦しいなのは本能は貪嗔痴で、それ本能だったら本能で言っちゃえばいいでしょうに。すっごく気楽でしょうに。それはないんです。本能に身を任しちゃうと必ずどこかですごいひどい目に遭います。必ずどこかではなくて目の前でひどい目に遭いますね。はい、それは世間の人々も知ってます。で、お釈迦様が言うのはそうではなくて、ブッダにしかわからない善行為なんですね。要するに我々はお母さんの機嫌取るためでもなく、友達の機嫌取るためでもなく、商売繁盛するためでもなく、自分の心にある本能を戒めるために善行為を不貪不瞋不痴という行為をするんですね。でその善行為は仏教があえて語るところなんですね。だから世にある善行為とほぼ似てますけど中身は違いますね。はい。